スノーマンの視力事情。アイドルのプライベートというと、いつもと違うメガネ姿にギャップ萌えすることがあります。今日はスノーマンメンバーの視力事情をご紹介します。1. 岩本光。岩本さんは左右の目で視力に差があるそうで、右目が 0.8、 左目が 0.3 です。年々視力が下がってきているそうで、2016年のインタビュー時は右目が 1.2、 左目が 0.6 だったので、6年間で 0.3 ほど下がったようですね。そんな岩本さんは現在コンタクトレンズを着用しているようです。以前はコンタクトレンズをつけることに抵抗があり、メガネをかけていたといいますが、2021年以降はコンタクトデビューしたようです。岩本さんがコンタクトデビューしたことはファンの間でも話題になりました。ゴリゴリのいかつい印象がある岩本さんがコンタクトレンズを怖がっていたというのはギャップ萌えですね。岩本さんはプライベートで複数のメガネやサングラスを着用していますが、そのうちの一つがモスコットというブランドのメガネになります。モスコットは1915年にニューヨークで創業された老舗ブランドで、論文の田村淳さん、女優の川口春奈さん、ワンオクロックのタカさんなど大物芸能人でも愛用者が多いですね。2. 深澤辰也。深澤さんはかなり目が悪いらしく、その視力はなんと両目で 0.02 だといいます。 0.02 というと視力検査表の一番上の輪っかも見えないことになります。しかし深澤さんはなんと2018年頃までコンタクトレンズを入れられなかったというので、かなりぼやけた状態でパフォーマンスをしていたことになります。コンタクトを使用していなかった理由は怖くて入れられなかったからだそうですが、ぼやけた視界の中でパフォーマンスやファンサをこなすのはかなりの高等技術ですね。そんな深澤さんはディータというハリウッドで誕生した比較的新しいブランドのメガネを愛用しています。ディータは型にはまるなというコンセプトのもと、アメリカを中心に新しいトレンドを提案しています。一見シンプルな黒縁メガネですが、サイドがゴールドになっており、洗練されたおしゃれメガネになっていますね。お値段は5万円ほどと高価なものとなっています。深澤さんは衣類よりアクセサリーや小物にお金を使いたいというこだわりがあるというので、このお値段も納得ですね。 3. ラウル。ラウルさんの視力は左右ともに 1.0 あるようです。そのためメガネやコンタクトはあまり着用していない印象です。日本人の平均視力は 0.5 で、視力 1.0 以上の割合は 15% ほどと言われているので、ラウルさんはかなり目がいい方だと言えますね。特にラウルさんの同世代の若者は幼少期からパソコンやスマホと共に生活をしてきているデジタルネイティブ世代ですので、視力の低下が著しいそうです。そんな中で視力 1.0 をキープしているラウルさんはかなり珍しい存在ですね。そんなラウルさんですが、10代にしてコンサート中の範囲の神対応が多いことで知られています。他のメンバーと比べてファンサ自体は多くありませんが、以前にもコンサート来てくれたファンに対して今日も来てくれてありがとうなど、ファンの顔を覚えていてくれていると思われる場面が多いそうです。またステージと席が近いファンに対して頭をポンポンしてくれたり、たっぷりとハグをしてくれたり、10代にして女性殺しのスーパーアイドルに育っているようです。 4. 宮舘涼太。宮舘さんは右目の視力が 0.02、 左目が 1.2 と左右でかなりの差があるそうです。右目の視力が悪いのは生まれつきだそうで、右目だけコンタクトレンズを入れて生活しているようです。プライベートでもコンタクトを着用しているそうなので、メガネを着用することはめったにないようです。そのためファッション誌の撮影等でメガネを着用しているのを見るとかなりレアだなという印象がありますね。宮舘さんは左目の視力に合わせて右目のコンタクトの度数を合わせていると考えられるので、左右ともにかなりよく見えていると思われます。コンサート中は派手にファンサをする方ではないと言いますが、自分のファンの顔を覚えており、一人一人に真心を込めてファンサをしていると言われています。実際宮舘さんはファンサの考え方について、その人の人生の一部を会場の中に置いてくれているわけだから、ファンサの瞬間だけはその人のためだけに行きたいなと思うと発言しています。お金と時間を費やしてコンサートへ足を運んでくれたファンに対して真摯に向き合っているのがアイドルの鏡ですね。 5. 渡辺翔太。渡辺さんは左右どもに視力が 1.5 あるほど目がいいそうです。しかも以前はもっと視力が良かったそうで、 2.0 あった時期もありました。そのためコンサート中もお客さん見て思ったんだけどさ、 T シャツ率高い気がするなどと一人一人のことをよく見ているのがわかる発言がありました。その一方で渡辺さんはファン差があまり多くないことで知られています。人見知りを公言している渡辺さんですので、
ので、一人一人のチワは視界に入っているかもしれませんが、照れてしまい対応できていないだけかもしれませんね。そんな塩対応で知られる渡辺さんですので、珍しくファンサをしてくれた際のファンの喜びは大きいようです。ファンが悶絶した渡辺さんのファンサといえば、自分のファンを見つけて無視してファンサする芸。という高度なファンサを求めるチワを見つけた渡辺さんは、一度そのうちは無視した後に投げキッスをしたそうです。普段塩対応である渡辺さんからそんな対応をされてしまってはギャップ萌えしてしまいますね。6向井浩二。向井さんはかなり目が良いようで、右目が 1.2 左目が 1.5 だそうなので、裸眼で生活できているものと思われます。それでもおしゃれボーイで知られる向井さんですので、プライベートではよくメガネをかけているようですね。スノーマン内でプライベートの際にメガネを最も着用しているイメージがあるのは向井さんではないでしょうか。向井さんは丸メガネやフレームが細いメガネなど個性的なデザインのメガネを愛用することが多いようですが、顔が小さくてスタイルがいいのでかなり様になっていますね。また向井さんはスタッフや先輩などに挨拶する際にはメガネや帽子をちゃんと外してから挨拶している姿がよく映っています。常日頃からレディを大事にしている向井さんだからこそ、とっさの場面で当たり前のようにこのような対応ができるのでしょうね。7阿部亮平。阿部さんは左右どもに視力が 1.5 なのでかなり目がいいと言えますね。上智大学院卒で気象予報士の資格も持つインテリ担当である阿部さんは、受験生時代は毎日10時間以上勉強していたというにもかかわらず視力が落ちていないのは素晴らしいですね。阿部さんはインテリキャラのイメージが強いので衣装でよくメガネをかけています。一方で私服ではそこまでメガネをかけている印象はありませんね。そんな阿部さんはスノーマンメンバー内でトップクラスにファンサが多いことでも知られています。阿部さんはファンサする際に相手をしっかりと指さしてから答えてくれます。ファンとしてもしっかりと答えてもらっていると実感しやすいのが嬉しいですね。さらにファンを見つけて高速で対応していく素振りは、阿部ちゃんの緑刈り、森林伐採、お花摘みなどと評されています。またインテリアイドルらしく、うちわに数学の問題が書かれており、阿部さんに答えを言ってもらおうとするファンも多いようです。両目ともに視力が 1.5 ある阿部さんだからこそ対応できるものですね。8目黒蓮。目黒さんは両目ともに視力が 1.0 あるようで、かなり目は良いようです。ファッション誌での仕事がかなり多い目黒さんは、衣装で頻繁にメガネをかけていますね。顔が小さくて髪型もおしゃれなので、メガネをかけると知的でありながらおしゃれな雰囲気になりますね。また目黒さんもコンサート中にファンのことをよく見ていることで知られています。目黒さんのファンサといえばド S ファンサとも呼ばれており、ファンのチワが目に入ってるにもかかわらずあえてそれを拒否することをよくしています。普通は推しにファンサを拒否されたら嫌な思いになりそうなもんですが、目黒さんにしっかりと教育されているファンからするとその意地悪な対応がむしろ心に響くようです。アイドルって罪な存在ですね。9佐久間大輔。佐久間さんはもともとかなり視力が低かったようですが、2014年にレシック手術を受けたことで現在は両目ともに視力は 1.5 あるようです。佐久間さんは徹夜でアニメを見るほどのオタクだというので、画面を見る時間が長かったのかもしれませんね。そんな視力が回復した佐久間さんもコンサート中にファンのことをよく見ていることで知られており、後ろの方の遠いファンにも手を振ってくれるなど神対応が多いようです。視力が回復しているのでメガネやコンタクトは不要でしょうが、衣装や私服でもたまにメガネをかけていますね。オタクキャライコールメガネというイメージからそういった衣装を用意されることが多いのかもしれませんね。